今回は、刹那の反部隊法能力高すぎない?に対する反応集をご紹介します。刹那の対反部隊をやっぱ狂ってない?エクシアの時はなんかナイフ投げて応戦してたし。対応力高すぎる。ファングの対応能力が最初からなぜか限界突破してる刹那さん。動きさえ把握すれば直線的に飛んでくるナイフ。いやサイズ的に包丁を叩き落とすようなものだし、真のイノベーターなら簡単簡単。投擲と対ビット兵器の対処だけ一気の頃からやたらうまい。TN ソード3は大型な分ビームサーベルより取り回しが悪いはずなのに、その外見でこれをやってのける刹那の技量とダブルオーのパワーよ。ハングは他のオールレンジ攻撃と比べて、時期にわざわざ向かってくるから複雑な挙動しても最終到達部位が読まれるのが弱点なんだろうか。現実的にはビーム打ってればいいけど、それだと映像的に映えないからな。多分かつてのサーシェスが生身で池よファングできてそれを対処する訓練もさせられてたんだと思う。ネタに見えて少年兵相手にナイフ投げつけて落としてみろよくらいはマジでやってそうだな。他の少年兵に刹那を囲ませて周りからナイフ投げさせる。オラオラ落とせねえと死ぬぞ。話が進んでいくにつれてめちゃくちゃ強くなったよね。ファング初見とはいえ荒れ晴れ状態ですら対応しきれない急性動で来るからな。フィンファング、ツバイ、キンジム、アルケイ、レグナントでのファング界からだの経験値が生きた瞬間。覚醒前の目だけで追って対処してたのが一番狂ってる。視線ギョロギョロで追えるもんじゃねえ速度だろ。しかも肩打たれて重傷状態という。ファングは見切れるけど極太粒子ビームやヘンテコ武装は定期的に被弾するなぞ。極太ビームの方がビームライフルとかより避けづらいでしょ。同じビームだから弾速自体変わらんし、同じ速度の直径1センチの弾と直径1メートルの弾どっちが避けるの大変かという話だよ。刹那はそこら辺あんまり食らってなくない？2機入ってからダブルオー本体に損傷入ったのリボガンまで一度もなかったし。電撃無知なんであんなに当たるんだ。ミサイルとかよりよっぽど遅いだろうに。電撃無知は他の武装に比べて遅すぎる上に独特な変化をしてくるので対応しづらいのかもしれん。野球でいうチェンジアップみたいな感じで。あれはもうパイロットの電撃ダメージ描写を見せるためのファンサービスなのでは。シンプルに視認性悪そうと思ったけどハングも小さいよな。撃つ側も格闘射撃戦中に撃つから当たりやすいとかなのかな。刹那の相手でハングと完全に連携して戦えてるのなんてリボンズくらいだったし。他よりスピードあって範囲もそれなりにあったリボガンを旋回してかわしてるから GN 粒子由来じゃない攻撃に対しては未覚醒状態から来る不調かもしれない。エグナーウィップは射出された器具からクラッカー鳴らすみたいに網が広がるから最小限の動きで避けようとするエースほど初見殺しできる武装だよ。あとは電撃流すまで熱源も出にくいから機体のシステム的な感知もしにくいかも。GN 粒子の奇跡で追えないのはワイヤー武器の強みかもしれない。格闘機なんだよなこいつ。ゲリラ戦用に四面楚歌な状況でも敵の動き見て突破できるような訓練でも積んでたんかな。実際に少年の頃から戦い方を教え込まれてたから、洞察力とかとっさの対応力とかはあの頃にかなり仕込まれてそうではあるのよね。にしたって銃弾やナイフとは違う変態挙動するファングを初見でバカスカ落とすなとはなるが、一回前進して切り落としつつ残りわずかになったら交代して距離空けて撃ち落としてる?これ、刹那の技量もだけど前進、交代を瞬時に切り替えられる GN 粒子フライトすごいな。よくネタにされるジンクスの密集体制も GN 機だからできるんだよね。通常の推進剤で飛ぶ機体だと周りの機体に完全に合わせて360度回転するなんて絶対に不可能。ダブルオーの機体が強いと言われる理由の一つだ。普通の飛行機だと乱気流が起こったりするからある程度距離離さないといけないんだっけ。横だけじゃなくて縦にも回転してるんだぜ。これはようかっこ確信。モビルアーマー解体職人、ファング処理検定1級、
なんて言われ方もされてるぐらい対モビルアーマーとハング処理に定評がある説な。もしかしたらエクシア任されるにあたっての能力評価で、多対一の能力が高いとかあったのかもしれない。囲まれた時に離脱できるキュリオスとか、そもそも囲まれないように立ち回るデュナメスバーチェと違って、貧弱な遠距離武装で敵陣に突っ込むことを想定した機体なわけだし。オールレンジ攻撃を一番経験してるセスナに対して、手足をもぎ取り容赦しなければかわせないほどのハングさばきを披露したリボンズの株も上がるという寸法よ。ダブルオーのビット系は能量子波で制御してるからイノベーターなら感知しやすい、と思いきや刹那覚醒前から対象マインだよな。こんな言い方するの尺なんだけど、やはりサーシェスから叩き込まれた戦闘技能は、刹那の大きな強みの一つなんだよな。言い方悪いけど、高機動型のモビルスーツが飛び回る中、エクシアで戦うのって罰ゲームかよって感じだったからな。格闘戦は当時の4機中で最強、怠慢性能高いし、機動力もくっそ高い、格闘の卓王位と聖書で有利だし、でも遠距離武器少ねえよ、主役機なのに尖りすぎ、刹那のダガー投げの技術ないと集団戦無理だよ、防衛戦で3回された時すげえ歯が輸送だったもん、追いついて切るの大変だよ、でもその苦労のおかげでファング対応の境地にたどり着けたんですね。当時の4機でトランザムと一番相性いいと思う。GN ソードは実体験だから速度乗ると聞く。1機のトランザムだと確かにエクシアが一番恩恵受けられるな。格闘戦メイン機体の機動力が上がるのはでかい。さすがのセスナも初回は制御しきれなかったみたいだけど、慣れるの早いよな。アストレアの武器を3世代のパーツで組んでれば汎用性もあっただろうにな。一機の射撃より投げナイフの方がうまいセッチャンスコ。他でも言われてるが、サーシェスに仕込まれたのが生きてるな。一機刹那の、技量が足りない、部分って概ね射撃能力の低さだよね。まあ機体スペックに頼ってて回避能力も序盤は甘いとこあったけど、格闘能力と投擲能力だけは一線級パイロットにも負けてないイメージがある。モビルスーツらしからぬ柔軟な動きさせるために走行に隙間あるし各部にエネルギーを送る高度むき出しだし、格闘戦特化なのに格闘するの怖い機体なんだよな。これで戦える刹那はやっぱおかしい。一機刹那の射撃能力もエクシアの GN ソードライフルが、そもそも命中性軽視してる牽制用の武装なのもあるからな。実際何かしら引いてたものがないとそれスタルビーイングに拾われるまでに死んでるよねー。エージェントにスカウトされるまで戦地渡り歩いてたみたいだし。無数の少年兵を洗脳教育してきたであろうサーシェスが存在を思い出すくらいだから、少年兵の中でもセンスがずば抜けていたんだろうな。リボンズが強く押したとはいえグエダが承認してるわけだから、マイスターとしての強みは確かにあるんだよな。なんだかんだでラッシェをしのけてエクシアのマイスターになれたわけだしな。この動画は青木清浄なる世界を作る組織ブルーコスモスとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。